ださい。で、出口さんは、両方トップウォッチでタイムを測りたいと思います。ではぜひですね、皆さん、今シーズンのチーフメカニック西田さん、そしてサブチーフ高木さんのタイヤ一輪交換のタイム、そして対決にご注目ください。それでは